Certainly by the end of June, the bulk of the damage had been recovered. And really what that led to over the last few months in the credit markets, where there still, by the way, has been opportunity, and there will be opportunity, the credit market bounced back dramatically, except for the COVID-related sectors. And as well as sectors that were under immense pressure prior to COVID, like energy and retail. So I think that the markets responded much like the equity markets did. We all know what happened to the equity markets. And the Fed clearly provided a backstop for all markets to get to the out. So let's talk about where things are right now. Rates are at zero. Spreads are tight. The new issue market is coming. There's not a lot of distress. Almost no forced sellers. Plus, the election uncertainty has been lifted and there's progress on a vaccine. How is anybody in your business supposed to make money under those conditions? So there is a spectrum of value opportunities. And credit is an asset class, like equities, like real estate, like banking, like growth. They all have a range of value offered to investors at certain points in time. So there's no doubt, certainly the benefit of hindsight, and you and I spoke back a few months ago in the midst of it,
we talked at that point about the extraordinary value that was building in the market and our firm taking those potential actions to see them in opportunity. And that's true, but we are. Well, it's not true because COVID didn't go away. And COVID is not yet done, even if there's progress on the vaccine. When you shock a system, when you shut down businesses for months, or travel-related sectors where travel might be down 50 to 80%, those businesses, the marginal customers, have so much incremental profitability that the damage is deeper, the need for liquidity is greater. And while I will certainly tell you that in most sectors, there's been a major recovery, that there's still a value in segments of the market. I'll also say that even when we get repaid, we will, and I hope and pray that we do, credit as an asset class, the low investment grade credit, has approached to people's investment portfolios, where segments in the low investment grade credit market, like leverage loans and high yield, why do you believe you can generate 4, 5, 6, 7%? I do believe there are segments in the private credit market, both in the liquidity financing and in the financing in the years, where you can make 8, 9, 10, 11, 12. I do believe that you can play for short-term,
it a few elections, but it'll be one that's expensive race in the ball tonight because the ball in the line. I believe that a Republican Senate and a Biden Senate presidency supported by a Fed that continues to be accountable. I believe that is a goal for the market. Did I believe that I should expect I believe that moving too far to the progressive agenda with the clearly higher tax rates, union deals, et cetera, would give the market some meaningful bar. I believe if you went the other way, then that is a scenario as well. If you like in this scenario, is a very constructive backdrop for the world. Just for Nomura Yoku? Like anything else. Like any human being. For people like myself, the ability Fitness, gyms, health clubs are a place that is not just about working out in the community aspect,
I believe Equinox is a real good company in Gomez. I believe in a has issues and challenges. Companies that have been dramatically affected by COVID, obviously have something to be affected, have a clear issue. They have debt that is being due in February, and they have been able to do it. I believe that companies need to figure out a solution to the COVID. I have a lot of people, I know you know, about the wrong medication. But I believe that where we are in that political structure, even if, by the way, one thing that we do now is we Thank you.
すんげーニンニク。15分ぐらいでできるよ。
手で塩が来た。Thank you.
にいい音。うん、it's an unemployment, something we have to verify.
パンも焼けた、ヘルシオで。できた。ある。As unemployment has risen, charge-offs have kind of moved in the lockstep with that. We haven't quite seen that in this instance, and so I think that's where you're seeing a lot of this uncertainty from the banks. Because they just don't know what's coming. They're seeing all of their historical relationships and credit completely break down, and so they're acting with a real strong amount of caution. Roger Hochschild, the CEO of Discover, says his firm started to rein in risk years ago. For much of our base, the prime consumers, they're hanging in there. The last numbers we reported, delinquencies, people behind on their cards were lower than the same time in the prior year, which I think is stunning. On the other hand, there are a few segments of the economy that are really struggling. The consumer has held up surprisingly well so far. I think it shows just the resilience of the U.S. economy. ヘルシオでパンが焼けましたすごい密集すごいでしょう。まそう。歯ごたえと味はどうでしょう。あ、見せたはい、とりあえず1だ。すげえ。
こうしたがない。あ、そこに1個ある。電子レンジの足の近く。It's also become clear that not all companies have used their funding from the Fed to save jobs. Sheila Bair believes the aid should have come with stricter rules for corporations. By just providing broad, you know, backstop to the secondary market, there really are no strings attached. So you're seeing a lot of the beneficiaries directly and indirectly of Fed interventions into the corporate debt markets. They're still doing buybacks, they're still doing dividends, they're pursuing M&A. It's hard to see that much of that money is flowing into job creation or job preservation. So I think they could have been more targeted and surgical on their corporate debt intervention. Meanwhile, the jobless rate remains elevated, and black workers are unemployed at a much higher rate than white workers. As inequalities widen, big banks like Bank of America have launched initiatives to get more capital to minority communities through black-owned banks. もちもちしてる。コンプリート見直しだってさ。トラベル。トラベル。ズバッと。ズバッと。ズバッと。知ってるこれ。国内の新型コロナウイルスの感染者数が13万人を突破する中、政府はゴートゥーキャンペーンの運用見直しを決めました。国会記者会館の最新情報を中継でお伝えします。はい、お伝えします。菅総理大臣は GoTo の運用見直しという軌道修正を迫られた上でも感染拡大の防止と経済の再生を両立する姿勢を堅持しています。感染拡大一斉レベルに対した地域ではその状況を考慮し都道府県知事と連携しより強い措置を取ります。対策本部では政府の対策分科会が昨日まとめた提言を踏まえ観光支援事業 GoTo トラベルについては感染拡大地域を目的とする旅行の新規予約を一時停止するなどの措置を各都道府県と連携して導入することを決めました。また飲食業界の支援策 GoTo イートは食事券の新規発行停止や
ポイント利用を控えるよう検討を要請することを決定しました。さらに各都道府県が飲食店に対し営業短縮などを要請する際、交付金の追加配分により支援することにしています。ああ、またやるんだ。ぜひこのマスクを皆さんが会食する際も含めてマスク着用を心からお願い申し上げたい、このように思います。菅総理大臣は国民に対し会食時を含めたマスクの着用や手洗い、3密の回避など基本的な感染対策の徹底への協力を呼びかけました。フジテレビアナウンサーの内田玲奈です。最後までご視聴いただきありがとうございました。新型コロナウイルスの全国の新たな感染者は2500人を超えて過去最多になりました。今日午後6時半現在で感染者数が過去最多になったのは次の8つの都府県です。岩手県で15人、茨城県で66人、埼玉県で173人、千葉県で109人、東京都で539人、大阪府で415人、兵庫県で153人、愛媛県で20人、このほか北海道で234人、神奈川県で193人、愛知県で211人と感染者が多くなっています。およそ1172万人が新型コロナウイルスに感染し、世界最多となっているアメリカ。ニューヨーク市の黒人住民が多いハーレム地区では、長蛇の列ができていました。その訳は。こちらで待っている人たちのお目当ては、この七面鳥です。クリスマスか。今月26日は祝日の感謝祭。アメリカでは家族で七面鳥を食べるのが習わしです。感謝祭を前に支援団体が無料で行った配給に多くの住民が詰めかけたのです。新型コロナはこのコミュニティに大きな打撃を与えました。多くの人が職を失ったり仕事が減ったりしたため、去年に比べて並ぶ人が多いです。実は19日に発表された先週の失業保険の申請件数が再び増加に転じ、失業問題が深刻化しています。こうした七面鳥を買う余裕をなくした多くの人が列を作っているのです。素晴らしい気持ちです。これで家族に食事を振る舞うことができます。感謝祭は離れて暮らす家族が集まるため、多くの人の移動が見込まれています。アメリカ CDC 疾病対策センターは、感染拡大を防ぐため感謝祭期間中の旅行などを控えるよう呼びかけています。西海岸のカリフォルニア州では、ロサンゼルスの検査所の前にはこのように検査希望者の車の大行列ができていまして、ここから見える範囲ずっと先にまで続いています。カリフォルニア州では19日、ロサンゼルスで過去最多の5000人余りの感染が発表されるなど深刻な事態に。このため州の保健当局は州の大部分を対象に午後10時から午前5時までの外出を禁止すると発表しました。医療など生活に欠かせない仕事の従事者は対象外で、今月21日から少なくとも1ヶ月間実施されます。もちろん外出禁止令には賛成。最近は
友達とも注意深く行動して距離を取ろうと話している。新たな感染者は7ヶ月以上確認されていない台湾。その台湾上空を飛ぶ航空機の中で行われたのはウォームウェアのファッションショーです。レインコートのような防護ウェア、ウイルスから身を守るため体をできる限り保護するよう設計されているということです。この機会を利用して台湾だけでなく世界に商品を PR したかった。ビジネスのためであろうと、今後ロックダウンが解除された時であろうと、旅行のニーズがあるからです。今回ファッションショーが行われた航空機は同じ空港に離着陸しましたが、航空業界が苦しい状況にある中、こうしたどこにも行かないフライトは台湾を含む世界の航空会社の一部で行われています。およそ600万人の感染が確認され、世界で3番目に多いブラジル。壁に面してずらりと並ぶ人々、実はこれ違法なパーティーを行ったとして警察に一時拘束されたグループです。さらにレストランにも警察の捜索が。こちらは新型コロナに関する地域の規制に従わなかったため警察によって店が閉鎖されました。ブラジル北部のアマゾンの玄関口マナウスでは非常に多くの人々が感染。地元政府はバーやクラブなどの閉鎖を10月26日に終了する予定でしたが、感染拡大を防ぐためさらに30日延長されました。私たちは感染第2波の真っ只中にいます。感染が増加しているコロナ専門病院では集中治療室のベッドが足りておらず、医療従事者の数も非常に少ない状況にあるといいます。地元の市長は、医療資源がない場合、人々は市から逃げることができないでしょう。およそ7000人が感染したシリア。北西部の都市イドリブにある病院では次々と集中治療室に感染者が搬送されてきます。集中治療室のおよそ30床は全て患者がいます。2階にある30床も満床になっています。長い内戦が続くシリア、反体制派の拠点となっているこの地域では過密なキャンプなどで暮らす避難民が多いということです。国連によりますと9月から10月の間にこの地域の感染率は20倍近く上昇、深刻な事態となっています。世界では5690万人以上が感染、死者は136万人を超えています。新型コロナウイルスの感染拡大が心配されています。お風呂で体を温めて体の免疫力をアップさせる3つの入浴法についてご紹介します。1つ目はこちらです。じゃたっぷりのお湯で浮力と温熱を感じる。お湯に浸かるときは温かさとともにゆったりと浮力を楽しむのが良いといいます。お湯の温熱には血行を促進する効果があります。そして浮力には関節や筋肉の負担を和らげ、脳の緊張を緩和させるなどリラックス効果があることが分かっています。できるだ
けたっぷりのお湯でゆったり気分を味わいましょう。2つ目がぬるめのお湯にしっかりと浸かるです。40度程度のお湯で10から15分しっかりと浸かりましょう。朝晩がひんやりとしてくる秋は少しぬるめのお湯がおすすめです。厚めのお湯に比べて体温の上昇は緩やかですが、緩やかに上がる分だけ体の芯まで温まり体温が冷めにくくなります。10から15分は意外と長い時間ですので、時計などできちんと測るといいでしょう。また入浴は気づかぬうちに汗をかいて水分を奪われるので、水分補給はしっかりと行いましょう。また体調に合わせて無理をしないようお気をつけください。3つ目は半身浴でも OK です。湯船に長い時間使っているのが苦手な人は半身浴でも良いそうです。まず体を温めるために5分ほど全身浴をします。次に体を起こしたりお湯を減らすなどして水面が水おけのあたりに来るぐらいにして15分程度半身浴します。この状態で顔を残してお風呂の蓋をすればサウナ状態になってより効果的となります。寒さは次第に厳しくなってきますが、お風呂で体をいたわり元気にお過ごしください。この革命的な社民党が分裂したんだな、そういえば。水野一人なし。社民党は解散合流の道を選択しません。社民党は存続をいたします。そしたらみんな出てったんだ。党を解散し、立憲民主党へ合流するのか否か。立憲民主党の答えは分裂でした。ね、みんな言っちゃったんだ。しかし、現在の国会議員は福島党首を含め参議院2人、衆議院2人の合わせて4人、うち吉田幹事長ら3人が年内にも立憲民主党に合流する見通しで、社民党の国会議員は福島党首1人に。次の参議院選挙の結果次第では政党としての存続も危うくなる可能性が。そんな福島党首には厳しい言葉も。先輩方が築いた遺産を全て食い潰したのはあなたなの。そういう自覚はないんですか。ね。社民党、その前身の社会党はかつて単独で160議席以上を持つ一大勢力でした。1989年には土井たか子委員長のもと都議選、参院選で大勝、自民党を過半数割れに追い込みました。いよいよ山が動き始めたという実感を、今は持っています。朝鮮人、特に女性議員が躍進しマドンナ旋風と呼ばれました。1994年、社会党は新党先駆けとともに宿敵だったはずの自民党との連立に合意。村山富市さんを内閣総理大臣に。当時の村山委員長が総理大臣に指名されたのです。自衛隊は憲法の求めるものであると認識するものであります。こっから出てくる。しかしこれまで自衛隊は違憲としてきた党の方針を転換、それに反発する議員が出るなど党内に不協和音が。その後党の分裂や議員の他党への合流が続く中、1996年に党名を社会民主党に変更。そして1998年福島議員が初当選。2003年には党首に就任。かつての勢いを失いつつある党の立て直しに取り組みました。そういう歴史なのか。
2009年の民主党政権では少子化担当大臣を務めましたが、その間も党は徐々に議席数を減らしていったのです。なぜ社民党は力を失っていったのか、一人で何を目指すのか、福島党首にじっくりと聞いてみましょう。まずまあ、ね、一人社民党ということになってますけども、先週行われました臨時党大会です、離党を容認する決議が可決されまして、国会議員所属の国会議員というのは4人いるんですけども、そのうち3人が離党する見込みになるということで、党首福島さん1人が、残る形になりそうな状況になっているということですね。まずこのことについてどんなふうに感じますか。はい、あの、去年の12月に、立憲民主党の枝野代表から呼びかけがあって、はい、回答を合流することの是非を問うということが議論になって、まあ、1年近く議論をしてきたわけです。で、党員の中には社民党は党員の政党なので、いわゆる議員の政党というより党員が決めるという政党なので、ずっと議論してきて、で、実は党大会で代議員の3分の2ないと解散できないわけです、はい、で、党員の中にはやっぱり社民党で頑張りたい、せっかくも政党要件もあるわけだし、これで頑張りたい、だから私は党首なんで、党首はやっぱり社民党を守ってくれ、残してくれっていう声とても多かったので、まあ、もちろん両方意見はあったんですが、回答合流の道は選択しない、これはもう提案しないっていうことになって、だから議案がそういうものは提案しなかったんですね。で、まあ、実はまあ残念ではあるけれども、ただもうこうなったら若者や女性が主役の政党に、まあ作り変えて、まあ、頑張りたいと思っています。で、1人というかまだ立党されてないので、まあ、今他に4人なんですが、ただ1人でどうよっていうね、さっき質問していただいて、ただ立憲民主党で今実は共同会派を組んでいることもあるんですね。それから実は政党が小さくても議員連盟をいろいろやっていて、例えば動物愛護の議員連盟とか、自殺対策とか LGBT とか、あるいはそうですね、非正規雇用議員連盟とかやっていて、割と法案をそういうところで作って、与党も一緒に法案提出する、例えば動物愛護改正法案を提出するとか、ちょっと少し前ですがドメスティックバイオレンス防止法をみんなで作って出すとかあるので、むしろ法律を議員立法で成立させるためには与党にも働きかけて一緒にやらないと成立をしないので、国会議員は仮に例えば一人でもそういう活動は大いにできるというふうに思っているんですね。だから今までいろんな立法をしてきたので、むしろその国会の中ってもちろん対立することもあるんだけれど、ある共通のテーマで一緒に法律を作るなんていうことは結構実はやっていて、そういうことをたくさんやってきたので、だからそういうことをもっと豊かにガンガンやるぞっていう感じでも思っているんです。それと、まあ、だから政治って国会だけ見ると国会議員の一人とかこういう感じですが、自治体議員は実社民党400、500人ぐらいいて、まあ、今回どうなるかあれですが、党員自身は1万何千人かいるんですね。で、絶対も社民党で頑張りたいっていう人たちもたくさんいて、結構女の人たちとかあんまりこう行きたくないっていうか、社民党でやっぱり護憲とか脱原発で頑張りたいっていう人たちもいるので、いっぱいいて、まあ、支えてくれてるというか一緒にやろうって言ってくれてるので、なんとなくあんまり一人ぼっちっていう感じではなくて、むしろ党員のなんか残して一緒に頑張って、やっぱり社民党必要だっていう人たちと一緒なので、まあ、国会の中ではどうかっていうのは別として、あんまりこう寂しいっていう感じではないんですよ。まあ、実際ね、その臨時党大会の中で出てきた話としては、福島さんに対する、まあ、責任を問う声もあったわけですよね、うん、これをどう、まあ、受け止めてらっしゃるのか、照屋監督議員ですけれども、全国の党員が築いてきた遺産を食い潰したのはあなただと、自覚はないのかと、あなたが社民主義を語る資格はないという厳しい指摘がありました。その自覚はご自身にはあるんでしょうか。そうですね、まあ、いろんな意見が党大会で出て、全てそれはやっぱり受け止めるというふうには思っています、うん、はい、ただ党のことって党首だけの問題でもないし、うん、これから
たくさんの人たちと、あるいは党の内外で、頑張ろうとか応援してるよっていうのもたくさん党大会の後ももらいましたので、そういう立場で、やっていこうというふうに思っています。どうでしょう、今振り返れば何が問題だったっていうようなご自身の中で感じですか。そうですね、本当はもっと女性や若者が主役で頑張れる、そういう政党にもっともっと作り変えないといけないなっていうのは課題として思っています。ですから、伝統って言ったらおかしいけれど、社会党時代からのはあるんだけれど、でもちろん組合も大事だし、働く人、非正規雇用との連携もだし、もっと女性や若者、市民とつながるっていうことで外に向かって広げていくっていうことが、いいですか、やっぱり弱かったのかな、いや、それすごい弱かったと思うんですけど、おそらく多分もうこれから先っていうかね、もうちょっとこう僕は福島さんに自覚してほしいなと思っていることの一つとしてね、僕は右派にも批判的ですよ、保守派にも批判的ですけど、一方でそのリベラルの側というかね、福島さんたちが担ってきたところでこの間何一つ伸びてないわけですね。で、政治的な勢力としてはかつては社会党は少なくともですね、2分の1は持っていたわけですね。1と2分の1って言われた時の2分の1は持っていた、もうそれすらなくなってきている。でリベラル全体で見ても体調続いてますよね。でその時に何が原因なのかって言った時に、やっぱり現実的な経済政策とかね、さっき言ったみたいに、さっきの南部さんみたいな、さ北海道の北海道、ね、の方が出て、バスの会社の方出てましたけど、こういうところに味方につけられなかったとか、そこに手を差し伸べきれなかったとか、そういうところがあるんじゃないですか。やっぱり護憲と脱原発、さっきから聞いてるとね、女性の活躍、若者の活躍って言っても、これだけで本当にその勢力立て直しで響くと思いますか。どうですか。おっしゃることは分かりますし、もっと経済政策っていうのは思います。でこの間割と雇用や非正規雇用のことは力を入れてやってきたんですが、でもこうだと思うんですね。世界を見ればやっぱり社会民主主義、新自由主義ではなくって、社会民主主義的な政策、格差是正や貧困の根絶っていうのも非常に重要なテーマですよね。いや、非常に重要なテーマだからこそね、じゃあその非常に重要なテーマを訴えてる政党が縮小してきてしまってるっていうところがね、あるわけじゃないですか。だからそれはやっぱり僕は少なくとも福島さんだけの責任だとは言いませんけどね、だけの責任だとは言いませんが、この間のね、社会党のあまりにもイデオロギーに頼り切ったね、護憲だとか脱原発だとか、そういうところに頼り切った、その文言に頼り切った、新しいことを打ち出せなかったっていうところ、現実的な政策のね、担い手、政治の担い手として選ばれなかったっていうところはあると思うんです。ですから税金の取り方や使い道、経済政策、それから労働の分野でどういうふうに、例えば雇用も壊れていってるし、社会保障もだいぶ壊れてるわけじゃないですか。そこに対する提言はしてきたり、いろんな立法も出してきたけれど、おっしゃるように、そういう私のためにっていうか、みんなあなたと一緒に政治を変えたい、あなたの生活そのものをどうしていくかっていうところはもちろん力を入れて、もっと分かりやすく含めてやっていきたいというふうに思っています。福島さんの考えって素敵だと思うんですけど、それを考えて説得ってできなかったんですか、その移っちゃう人たちを。そうですね、そうかもしれないですね。市民党の中に、だから両方出てしまったということはあるんですが、ただもうなんていうか、もうこれからどういうものを作っていくのか、だから社民党っていう政党要件の枠はあるわけじゃないですか。去年せっかく参議院選挙で応援してくれる人たちがいて、投票してくれて、政党要件を維持してるわけですよね。だから私なんかだと、せっかく持ってるのに今壊すことないじゃないみたいなところがあって、だからこの社民党の持っている枠をなんか市民のプラットフォームみたいな形で、使っていけたらなというふうに思っています。難しいと思いますね。でもその道だと再生はっていうのが、その道でね頑張っていくっていうのは素敵だとは思うけど、でも現実の問題としては結構難しくなってるわけじゃないですか。だから要するに離れていく人たちがいるったりとか、党内からこれだけ批判が出てきたりするわけじゃないですかね。で、どこか何か新しいものを見えてる可能性としてね、どこか何かこう新しいものっていうのは福島さんの中に見えてます、実際。そうですね、ここに訴えてったらいいんじゃないかとか、一つはやっぱり
まあ、緑の社会民主主義じゃないけれども気候危機みたいなことをきっちりやっていこうっていうのは一つと、いやそのため息つかないで、それと、もう一つは、もう一つはやっぱり女性、つまり国会の中にジェンダー平等のような政党はまだまだないと思っているんですよ。ないでしょうね。ない。だからそういう政党を作りたい。で、だって世界を見れば社民党政権が政権党あす。なってるところ、例えばニュージーランドはアーダン労働党政権とか、いやでもさ、彼らはそれでも現実的に政治を政局をねちゃんと動いて政治を政権取ろうと思ってやってるわけじゃないですか。だからその千里の道も一歩からだけれど、でもでもね、失ってきた、だからじゃあね、でもね、聞いてください、あの、まあ、一つだけこれは絶対今日伝えようと思ったことなんですけど、あの今のね日本のリベラル政党はツイッター見過ぎです。あの女性の声は何だとかってこれ全部ツイッター的な、ね、感じになってるけど、そうじゃない、ツイッターの外にこういう政策を必要としてる人たちがいるっていうことは僕は忘れちゃいけないと思う、うん、結局あのでもそういう人たちに対してやっぱり一番大事なのって雇用とか経済の話だ。もちろん。でそれなのになんか今聞いたら、いやなんかグリーンだとかね、あの 女性活躍だとかってそっちじゃないんだと、もうそこから経済でちゃんと言ってかないといけないんじゃないですか。そこで失敗したんじゃない、うん、でもね男女平等も経済の問題ですよ。いや遠いんですよそれじゃ、それで多分ねかなりストレートに言わなきゃいけないところを、じゃあ遠回しにはそれは何でもそうです、これ何だってつながってくるでしょっていう話になるしかないので、あのなんかね、そのいやいろんなところの政党の事例を出してくれましたけど、やっぱりそういうところのね、海外のその社会民主主義の政党だったらそれはそれでもっと現実的な訴えしてるし、もっと現実的な政権の選択肢になるんだよ、うん、俺たちがっていうようなものだと思いますよ。で今 あのリベラル政権、立憲も含めてですけど、ちょっとやっぱりね、あのツイッター見すぎ。いやそれ はただね、こうなんですよ、そうおっしゃるけれども、このコロナ禍の中でむしろ野党が提案したことの方があの多く採用されているんですよ。例えば雇用調整助成金に関しての拡充だとか、直接支給をすべきだとか、一人親家庭に対する経済援助とか、それも持続化給付金の問題だとか、もっとセーブ・ザ・カルチャーに関してもっとやれとかですね。だからあの実はあと家賃の補助だとか、家賃です、まあ、家賃の問題だとか、あのそういう定額給付金だって30万じゃなくて10万円個人に渡せとか、でも私はやっぱり雇用調整助成金の拡充だとか、あるいは直接雇用調整助成金払ってもらえない人たちがいるわけだから、直接支給の仕組みを作ったわけですよ。それは実は野党が作り、それは提案してやってきたので、あの今おっしゃったように、野党は現実的なリアリティないってことはないんですよ。一人親、福島さんおっしゃる通りでいいと思うんですけど、今ほとんど後半主語が野党になったんですよ。社民がやったんだって言わないんですね。それだったらもうみんなまとめてあの合流するなりして野党が大きくなった方がいいじゃないですか。結局、ね、福島さんは残ることになってるって、社民として残るっていう、今野党というならもう一つになっちゃった方がいいんじゃないかと思うんですよ。ただね、うん、やはり政党が違って違うところもあるけれども、うん、選挙協力もするし連携すると、うん、どうして今私が野党って言ったかというと、その野党で法案出しているわけで、うん、もちろん社民党自身で厚生労働委員会などでその主張をし、あの獲得してきたことはあると思うけれど、それをあの社民党がっていうのはちょっとずうずうしいかなと思う。法案そのものは、まあね、ごめんなさい、法案やそれは野党で出したんですよ、うん、でも社民党自身が獲得してきた、野党を主語にして福島さんが語ってる限りは社民に入れてもらえないような、社民の仲間が増えないんじゃないか。わかりました。じゃあ、わかりました。じゃあ社民党は非正規雇用フォーラムの中心的にやってきて、派遣法の規制などをやってきました。福島さん、ここまで聞かれていかがですか。なんかもう壊れてるじゃないですか。こうすごかった時代から今ってもう壊れてるわけじゃないですか。壊れた場所に居続けてその頑張ってるっていうものを見て支持されているっていうのはすごくわかるんですけど、これ離れてった人たちって結局その捨てたというか、その場所から離れて別の理念のところに行ったわけじゃないですか。それ全員別のところにそれぞれいるってことですよね。この人たちにいるという、うん、それがむちゃくちゃ怖いなと思いました。どうせまた壊すじゃねえかよっていう、あ、なるほど、その人たちも、
っていうか、ちょっと、この間の1年間の議論の中で、うん、私自身は社民党ってやっぱりいい政党だなって実は思って、うん、つまり議員中心の、国会議員中心の政党ではなくって、うん、やっぱ党員が決めるっていう、私だけが決めるわけでもなくって、党員って、もう一つ二つ目は、やっぱりあの社会、この歴史を見ても、その全国のいろんな津々浦々の地を這うような、本当に運動を、まあ、市民や地域の働く人たちと一緒にやっぱり担ってきていて、現在もやっぱり担っているところあるんですよ。それでだからそれが統制拡大につながっていればいいんですけど、衰退して消滅しそうにあるところはちょっとあのね、草の根組織までは言いませんけど、国会議員については残り一人のところまで来てるという、それがね、さっき福島さんがおっしゃったようなね、確かに雇用調整助成金の話、いやあれはすごい良かったと思います。確かにその通り、その通りなんだけど、その通りであったとしても、現実的に考えたときに次の政権選択のこの見てください、この絶望的な差をっていうことになっちゃってるわけでしょ、うん、でここをもっと底上げしていくような野党共闘したところで大したことないわけですよ。でその時にさらにその党勢を拡大していくような、党勢じゃないな、やっぱりその次別の政権の選択肢を拡充していくようなやり方っていうのを見出していかないと、これはもうどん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 減っていくだけじゃない。新人アナウンサーの佐藤千代です。ご視聴ありがとうございます。これを機にチャンネル登録よろしくお願いします。この革命的な歯ブラシが10秒以内にあなたの歯を磨きます。日本でも有名な歯医者さんが作ったものでした。高橋よっちゃんです。外資の土地買収を制限するためのなんか有識者会議というのを集めるみたいなニュースです。それようやくだね、ようやく、うん、私なんかずっと昔からこれね関わってきたんですよ。まあ常識的なんだよね、はっきり言うと。自衛隊の周りの土地をいろんな海外の人が買っちゃって、はい、で自衛隊 の活動を監視してるなんておかしいでしょ、はい、だからそういうのおかしいのがたくさんあってね、なんかテレビなんかでもね、対馬の周りでね、こんなあの土地が買われちゃってとかね、それとあと北海道なんかでもね、自衛隊の、ね、基地周りが買われちゃってなんておかしいでしょっていうのはね、いろんなことをまあテレビなんかでやってたんだけど、またその通りでね、それはだからずっと昔からあってね、それはなんとかなんないのという話はずっと昔からあって、で議員立法っていうのも私も何回もチャレンジしたことあるんですよ。その度ごとに、ね、役所の方がね、できないできないって言うんだけど、ね、もうわけわかんなくてね、はっきり言うとずっと私はわけわかんない状態が続いてました。これでね、役所が反対した、役所反対するの、外務省とかね、そういうのが結構反対するのね。それでね、それは理由がちょっとあってね、まあ、それは逆に私が民意だったら分かるんだけど、理由があってね、例えば日本だと GATT っていうのを加盟してるんだけど、その時に、土地の取引かなんかでは、国籍とかいうので国に差別しないとか、そういうのを認めちゃってるんだよね。で、じゃあ海外どうなのって話ね。海外はそういうのは、まあ外国人の土地所有の話は別よという形で留保条件つけるんだけど、日本の場合はかつてちょっとそれを失敗したんだよね。失敗して留保条件つけないでガットの協定結んじゃったの。うん、そうなの。はっきり言ってこれちょっとミスなんだけどね。だからそのミスを指摘されるのは役人が嫌だからね、できないできないって言ったら、私役人なんか知ってるから、お前それだ、お前とかミスっただろって平気で言っちゃうんだよね。嫌われるんだけどね。でもそのミスってもね、国際協定っていうのは結構いろんな条項があってね、大事なんだよ。それで私なんか言ってたのは、でも国の安全に関わる話になったらって別の条項あるから、そこを持ってきてね、留保条件つけなくてもできるんだよということを言ってたんだけど、今回それをようやく政府の方でまともに取り上げるようになったんで、それでなんですよ。不思議に役人の中で何か変な論理で言う人いるの。それで、ね、国会議員かなんかだとね、そういうふうに言われると仕方がないなと諦めてる人いるんだけど、菅さんはそういうの諦めないんだよ。お前違うだろうと言うんだよね。うん、だからようやく菅政権になってから具体的な動きになってきちゃうんだよね。今までの金立法かなんかでやるって手があって、はい、それをまあ今度政党案で出すんじゃない、うん、これ出すっていうのを決めたらね、うん、これようやくだよね、うん、やっぱりだから仕事する菅さんらしいなと思ってね、
うん、でもね、ちょっと驚くことながらね、こういうふうな議員立法やってるとね、あの議員立法の動きっていうか、私サポートしていろんなことやってたんだけどね、すぐにやってるといろんなことが分かってくるんだけど、実は今でもそういう法律あるんで、はい、って言うとみんなが驚いちゃうんだけど、外国人と仕事ってのあってね、はい、書いたんで、ダメって。え、そうなんそうそう、そう不思議なんだよ、そんな法律。だからね、私も議員立法するときに、この法律使えじゃないっても言ったことあるよ。はい、え、なんで適用されないんですか。なんかその理屈、その役人の理屈はね、あのこれで協定結んじゃったからこれはもう無効だとか、そんなにいいかな、でそういうふうにも言うから、いやでも無効でもなくてもいいんじゃないのって言ってねこういう議論をずっとしてたわけ。え、そうつまんない議論が多いわけ、こういうのはっきり言うと。はい、だから外国人と違ってそれは戦前の法律なんだけどね。ああ、そう。でまだ法律死んでねえだろって言ってね。そうですよね。うん、そうするとね、役人の方はいろんな言い訳してね、戦後になったら違うとかね、もう新しい協定が国際協定結んだことは違う、変なことばっかり言うんだよはっきり言うと法制局っていうのも頭こちこちでね、そういうのに対してね、自分のミスになるようなことはね、あんまりサポートしないから、あのこの法制局はあのこの法律を作るにあたってそんなに積極的ではなかったよ。うん、だから議員立法でやってくれって言って、議員立法でやると実は国会ほとんど通らないんだよね。え、議員立法って通らないの。あ、ほとんど政府は、そうそうそう、政府提案の方があの法律になる確率はすごい高い。それなんですか。で政府提案っていうのは政府のバーンと押すからだよ。議員立法ってだから個々個人でやってるから、あのサポートはあんまりいないんだよ。で要するに個々個人でやってるから、それをサポートするってことはそいつにあの歯を持たせることでしょ。だから議員あんまりやらない。え、でも議員立法でも自民党の部会とかを経て出すわけですよ。あ、だからその部会を経るときにあいつが目立ってるとかそういう役割になるからさ、あんか議員立法でも行かないんだよこれ結構情けない世界なんだけど、正直言うと男の嫉妬みたいなところちょっとあってさ、そういうのって。そうなんですか。案外ね、人間がやってる話だからそういうのあるよ。はあ、実は議員立法っていうのはそのどっかがいであってね、あの本当のところはそういう手当て出したものが実は確実なわけ。今回はね、はい、政府で有識者会議作るってことは政府手当て出すっていうことと一緒だ、はい、っていうことなんですね、うん、だからこれはこれでようやくまともな話になったっていうのでホッとしてます。これは会議を招集して、大体スパンとしてどれぐらいが目安なんですか、その提案、法律が決まるの。いつ終わったすかね。これね、うん、予算は多分関係ないから、いつ出すかっていうと、来年の4月以降に出せばいいんだね。うん、来年の1月から通常国会で始まるから、はいはい、これで1月から1、2、3月は予算関連して、予算に関係する法案と予算だけなの、はい、で4月以降になると予算もあるでしょ、はい、それで非予算関連ってやるんだけどね、うん、その法案だと思うから4月以降に出す。そうすると逆算すると1月ぐらいに GO という答申を出して、別にこんなのもう有識者会議作っちゃったんだからそうなるはずだけどね。それで、まあ、有識者会議しながら役人が法案を書いて、それで1月から2月ぐらいに法案を作っておいて、それで4月に出すんじゃないかな。4月から5月ね、はい、じゃあ今そうすると現状は外国人買いたい放題になっちゃってますよね。困っちゃった。そうですよ、本当困ったもんだ。それこそいわゆるその日本に直接出そうと思っている国が結構変わってますよ。だから対馬にある自衛隊の周りはね、あの韓国首脳が、はい、のビルがたくさんあるとかね、はい、北海道のね自衛隊のね空港の隣にはね、なんか中国人ばっかりたくさん住んでて、パラボナーってので、ね、自分やってるとかね、こんな話ばっかりですよ。困ったもんだ、ね、主に狙ってるのは自衛隊の周りっていう感じ。それは自衛隊の周りが一番でしょ、監視者で見えるからさ、よく他にも狙ってるとこだよ。分かんないけど、水資源を狙ってるとも言われてるよね。あの北海道なんか買ってるのは水資源が多いんじゃないかって、農水省がいろいろ調べたらね、どうもなんかなんでこんなとこ買ってるんですかっていうのがたくさん出てきてるんだけどね。それじゃあ法律通りましたってなったら、今持ってる土地はどうしようもない。それはどうしようもないね、はっきり言うとね。だからこれから夏を止めていくと。今あるやつは多分いろんな調査をするとかそういうのはつけられるんじゃないかな。うん、
でもなんか何も法律の何もなんか何もできないっていう、そういうところから、うん、なんか取っかかりがあってこれからの話をなくして、うん、で過去の話についてもまあ、ちょっとずつあるけどね、正常化するっていうのを目指していくんじゃないの、うん、ようやくあれだよね、長年の本当のもう何年からもう10年以上前から言われた話だったけど本当にようやくだよね。菅さんはこういうのさよくやってくれるよ本当に、あのなんか前からできなかったのをやるっていう、うん、大切なお子様の歯のケアしっかりできてますか？毎日歯磨き、うん、皆さんの質問をお待ちしております。よかったらチャンネル登録をお願いいたします。1月号は11月26日発売です、はい、で、まあ、今締め切りが終わってホッとしているところなんですが、はい、久しぶりの編集部2人投稿やっていきたいと思います。そうですね、ちょっとねそんな余裕もなかったんでやっと落ち着いて、話せます、はい、お二人その編集の仕事をしている時もこの並びなんですよね。はい、もう隣でチラチラ見ながらやっております。なんですけども、まあ普通に仕事中には雑談といいますか、うん、いろいろ話すことがあって、はい、よく雑談する中で、うん、まあ、例えばこの事件があったとき神崎君いくつだったとか、この総理大臣だったとき神崎君って、うん、あれ中学生だっけみたいな、そういう話聞いてほしいですよね。ありますね。我々の世代だと、うん、まあ、3.11 かな、東日本大震災が起こったときに何してたか、うん、そうですね、2011年ですよね。神崎君はちなみに私はね、高校の合格発表、中学3年生で高校の合格発表の最中だったんですよ、うん、それでこう自分の番号があったんで喜んじゃって、ほっとしたからめまいが来たと思って保健室に行ったんですよ、そしたら地震ですよって言われたっていうね、そんなことがありましたけど、新潟ではさほど揺れなかった。いやー、揺れました揺れました、うん、4とか震度5揺れて、で、あの後つまり我々が高校1年生の時には福島から転校生が結構10人ぐらい来て、で3年間ずっと一緒にいたってことありましたからね、すごく影響を感じましたが、山根さんは何でしたか？僕はその時、大学3年生、大学2年から3年に移るあの春休みですか、ね、ああ、そうですね、3月だから。で、あのボルタリングって言うんですか、うん、ロッククライミングの室内でやるやつありますか、はいはい、僕、あれやってたんですよ。おお。で、捕まってたら、そう、揺れて、あの怖いから。それで、降りて、って感じです。で、その日は、まあ、東京にいたんで、うん、まあ、そこ、大岡山だったんですけど、あら、大岡山から。今から約40年前。とある日本人研究者がアメリカで一冊の本を引き上げました。自宅までもう3時間ぐらいかけて行きましたね。僕3.11もちろん印象的なんですけど、はい、忘れられないのが9.11。9.11はね、記憶あるんですよ、ただテレビで飛行機が突っ込んだっていう記憶だけで、そこで何を思ったとかまだ覚えてないんですけど、そんな印象的なことは、やっぱり正午の時に正午あの普通にテレビを見てて、うん、NHK の確か10時からのニュース10を見てたんですよ、はいはいはい、したら急にその画面が切り替わって、うん、その1機目の飛行機が突っ込みました、はい、その映像に変わって、でそれで10分後ぐらいですかね、2機目がリアルタイムで突っ込んできたんですよ、うん、でそれも僕生放送で見てて、これは大変なことになったなっていう、うん、あれちょっと忘れられないですね。老後だったら確か覚えてますよね。それで学校行ったらその3日後ぐらいですかね、うん、その担任の先生がその1時間の時間を取ってですね、うん、あのみんな知ってるでしょと、あのニューヨークであの起きた事件についてなんか原稿用紙2枚で、うん、まあ、自分の思ってることを書いてください、課題が出されて、うん、まあ、ちょっと酷じゃないですか、うん、ちょっとね、正午にね。で僕は当時から若干この補修やりの考えを持ち始めてたなと思ったんで、早熟ですからね、うん、そのアメリカ唯一の同盟国であるアメリカが攻撃をされて、うん、日本は黙ってていいのか、うん、すごい正午がいるもんだ。800字で書いた記憶があるんですよ。そしたらその先生に、いや山根君こういうことじゃないんだろう、うん、どういうことなの、で未だによくわかんないですよね。
だからあれじゃないですか、小学生だから、たくさんの人が亡くなって、人が憎しみ合うのは良くないと、だから我々もクラスでいじめとかやらない仲良くすることが平和につながるんだみたいなのでよかったんじゃないですか。そんなね、日米同盟のその総務性をもっと強化せよ的な論調に持っていく必要はなんですが、はい、今発売されている号で、つまり12月号ですね、うん、三島事件について宮崎雅弘さんと中村明彦さんが対談をされてるんですよ、はい、でその中でその我々の世代はその昭和45年1970年の11月25日っていうのはやっぱりあの時お前何してたどうしてたっていう話題になると、でも最近の若い人は今 3.11 だったり 9.11 したんだろうねっていう、こう始まりで始まるわけですよ、うん、そうですよね、そうですよね。で、三島事件について何か関西のエピソード、いやいやエピソードないですよ、うん、市ヶ谷とか防衛省とかね、学生の時見学しに行って多少話が出たし、うん、まあね、何をやってかっていうのは知ってますけど、うん、ああいうことをやった人がいるんだと、うん、今じゃ絶対いないだろうなみたいなね、うん、僕もその小学の時に日米同盟 その総務戦について解いたんですけどその当時は僕三島事件知らなかったんですよ、それ知ったのが小6の時に市ヶ谷に、まあ、そうツアーみたいなのがあって、うんうん、でそこに参加した時にその市ヶ谷記念館ってありますよね、はい、あそこで、まあ、その三島の刀傷刀傷が、うん、残ってるんですよ。で、その状況といいますか、その前 その事件現場ですか、うん、そこも全部復元されていて、まあ、今もあると思いますけど、はい、そこでこう三島のことを初めて知って、うん、まあ、そういう人が昔いたんだと、うん、で衝撃を受けた記憶があるんですが、うん、まあ、その三島事件から今年でちょうど半世紀、うん、でなんか映画やってましたよね、その三島と、東大前教頭の50年目の真実っていうのをね、結構ね、僕の普段そんな政治でも興味ないのかなっていう友人もね、見に行ったりしてて、うんうん、僕もあれ封切られてから、まあ、すぐ見に行きましたが、全然 GHQ が募集した松岡洋介の遺言、なぜダメダメ、あら、私の友人は面白かったって言ってました。本当ですね、うん、確かに全く知らない人から見れば、うん、まあ面白い要素もなくはないかもしれないんですけども、その基本的にその残ったテープですね、三、はい、島と宗教と行動で話をしてるわけです、はい、でそのテープとそれにまつわるエピソードを、うん、まあ、当時 その全教頭側の人たちとか、うん、盾の会の人たちとか、そうですね、うん、でさらに、まあ、全くもう部外者の、まあ、言ってしまえば瀬戸内晴美、瀬戸内寂聴ですね、うん、とか平野啓一郎とか、北田達郎とか、 あと小熊英二とかですね、がなんかこう三島さんはこう思ってたのよみたいなのをもう勝手に解釈して、それで何その映画で何が伝えたいかっていうと、やっぱり議論は大事だよねっていう、またそこになんか人間の地点が、しかもその三島とその全あの東大全教頭のバトルをなってないみたいな、うん、なってないみたいな、なんだすごく対等に置いて、あ、昔のは右左によかったよみたいな話、右も左もどっちも今の右と左に比べたらレベルが高かったみたいなに持っていって、そうで今のやっぱりこういう論が起こ上わけだ、自分たちのこともね上いた方がいいような気がするけど、だからそういう内田達郎とか何にも知らない人たちに聞くんだったら、うん、それこそ石原慎太郎さんとかまさにもう親交があったわけですから、ね、そうですね、うん、まあ、長谷川道子さん、美智子さんといえばね、だって今月もね、今月なんと長谷川美智子さんが三島由紀夫、その人と文学の革新、いや、これは面白かったですよ、私も。これは三島を小説家たらしめたものは何か、うんうん、もう非常にもう文芸評論の中の文芸評論ですか、すごい濃いでしたね。で、まあ、北条の海の遺作ですけど、はい、北条の海の中でこう三島はどういうふうにこう心情を変化していったのかっていうのを、まあ、長谷川先生が書いていただいているんですけど、これ本当に面白い、うん、今月も一押しの記事となっております。で、長谷川先生といえば、うん、でこそ先ほど話題にも出た 9.11 の時に、うん、この補修の中にあって唯一これはアメリカの正義への鉄槌だという、うん、正義への鉄槌というと、つまりアメリカが冷戦後に
展開してきたグローバリズム、はいはいはい、新自由主義の独善的な価値観の押し付けへの反発であり、それは神への冒涜の、うん、まあそうですよね、向こうからするとだし、報復だ、うん、で、これはもうめちゃくちゃもう批判を出しましたよね、うん、いや、長谷川さんは何を言ってるの、うん、でもやっぱりこう、やっぱり死んでなければならないみたいな論調が強いじゃないですか、うん、でも実際今日本は弱いんで、うん、まあ、アメリカに頼らざるを得ないですよね、はい、中で一人だけの疑問を呈したのが長谷川さんです、うん、でも今このトランプ時代があってその考えってまさにね、まさに、うん、トランプ的なもの、トランプを生んだものですよね、長谷川さんの論考が、うん、その正義の喪失というそのまとまってるんですけども、そのサブタイトルが、うん、反時代的考察なんですね、うん、でだからその時代には反している、うん、なんですけども今になってそのトランプ時代にあってはもう、うん、時代的、まあ、時代的な説明ます、うんうん、だから僕らの言説ももしかしたら1月号は11月26日発売です、はい、ちなみに僕の誕生日が11月21日です。そうです、どうでもいいですね、30歳になられます、はい、ということで、ビルの方だけよろしくお願いします。宣伝を兼ねておりますので、先週の方は何を言うか、There are politicians being burned in the Netherlands in the past. Is that something you believe? Yes or no? They're not the business of the issue. Why don't you answer the question? Can you mention any example of this politician who was burned recently? Good morning. It's another man's work, doesn't it? Please, this is not how it works. Yeah. Did he ask his question? Did he ask his question? We don't have any further questions. We do.
はい、皆様こんにちは、長陽です。8月18日、中京の中央東部の教授である聖火さんは、BOA のインタビューを受けて、中京および習近平個人に対して猛烈な批判をしたことが注目を集めました。今日はですね、このことについてと、今日を分析をいたします。聖火さんは中京最盛年の人物であり、しかも聖火さん自身の本来であります。まあ、本来で最初という言葉はよく聞きますけれども、ここでですね、まず、大使党と小児代の区別をここで、ちょっと紹介しておきましょう。私個人的な理解ではですね、大使党っていうのは、中共の権力を持ち抜きでいた数人の中共の、長老の子供たちを指します。この言葉は毛沢東の時代にはなかったんです。鄧小平時代に生まれた言葉であります。なぜなら毛沢東の時代に個人独裁政権なので国と党のあらゆることは毛沢東一人一存で決めるからです。鄧小平時代になると鄧小平は最高権力者となっていたのですが、でもまあ毛沢東のようにね、自由に権力を振るうことは鄧小平にはまだできないんです。当時中共の高層にいる長老たちは8人いるわけです。まあ陳雲さん、李先念さんとか、まあ王鎮さん、鄧小平もそうですけれども、全部で8人いるんですけれども、でみんなね、共同でそのなんですか、中共の権力を持っていたわけです。大使というのは中国語ではですね、王子とかプリンスとかを意味するものです。だからこの8人の長老の子供と、まあ、かつてね、中国国家主席であった劉少奇の子供などを、まあ、大使党と呼んだのです。つまり、かつてね、中共の最高権力者の子供たちは大使党と呼ばれています。じゃあ孔二代というのはどういうものかといいますと、これはですね、中共の高官たちの子供、もちろん先ほど言った大使党も孔二代に属しますよ。それ以外の人間も孔二代に属する人はたくさんいます。例えば中共の何々部の部長、あるいは副部長のポストに就く人の子供たち、みんな孔二代と呼ばれます。孔というのはですね、これは赤いという意味ですね。中共の色で赤という色を意味しますので、孔二代というのはですね、共産主義の二代目を意味します。サイさんの祖父はかつて中共の諜報部門の最高責任者である、ハン・カンゲンの、ね、下で、仕事をしていたんです。中共の政権を成立した後に中共のある部門の部長あるいは副部長を務めていたそうです。サイさんの父親は軍部の高官まで見ていた人物だそうです。だからこのサイさんはですね、標準的な本人であるいは高三代であります。でしかもサイさん自身も中共の中央高校で40年近く党の建設という授業を担当して研究していた科学者です。まあ、今年は67歳となって、テレビ、スマホ、パソコンからの光ダメージにはブルーベリーだと思ってませんか？ブルーベリーはもう試したというあなた、パキーンという読めるんですよ。スムーズに読めるのでストーリーがどんどん入ってきますよね。 65% がブルーベリーから乗り換え、その人気の秘密はブルーベリー6倍特許ビリベリー X を配合。見てください、通常のブルーベリーと比較してみると中の中まで色が詰まってるのが分かりますね。この赤色なのが目のサングラスと言われているアントシアニン、そして栄養素がギュギュッと詰まっているんです。この大量のアントシアニンと栄養素が紫外線を吸収して体内の侵入を防ぎ、光伝達をサポート。さらに通常のブルーベリーと比べて吸収率は2倍。おりまして、もう定年したんです。まあ、聖さんの言論が海外に公開された後、中共は蔡さんを、共産党から除名したんです。でしかも彼女の定年後のさまざまな、待遇を取り消した。蔡さんはこれに対してですね、除名されたことに対して非常にね、すっきりした感じにします。特にこの党から離脱したかったのですが、私の党籍から除名したのはむしろ私自身も賛成しています。ところが私の定年後のさまざまな待遇を取り消すのは人権侵害であり、つまり私の政府への侵害です。
これからですね、私が自分の権利を守り、中国で戦っていくというコメントをしたんです。サイさんのインタビューをまとめますとですね、以下の4つのポイントはあります。第一はですね、いかなる改革でもこの党を救えないです。この体制を根本的に捨てなければならないです。まあ、これにはですね、私も賛成しますよ。で、2番目はですね、この政党は政治的な屍となっており、習近平がすでに、ね、犯罪組織の頭となっております。これも嫌と言いますね。で、3番目はですね、唯一の活動は習近平に退陣してもらって、今の混乱状況を沈めて、社会を正常状態に戻すということです。これどうかな習近平が退陣したら社会混乱を沈めることができるでしょうか、ちょっと疑問に思うんですけれどね。で、4番目はですね、中共の内部の主流派は、習近平に反対しています。習近平の考えはまだ60年代の毛沢東の時代にとどまっています。今ね、習近平ね、国民の敵となっているだけではなくて、党の敵にもですね、なっているようです。習近平の国民の問題を解決しないと、この体制はですね、自由落体となっており、5年以内に大きな乱世が生まれて、命、数多くの共有が現れてくるだろう。天下を争う局面が再びね、現れてくることが予想されますと。だから、蔡さん、無駄な蔡さんによりますと、今、中共の党内の反対声に対して、もっと警戒しております。党外の反対声あったとしてもですね、党内の声が一致すれば、なんとかなります。でも、中共にと。今から約40年前、とある日本人研究者がアメリカで一冊の本を書き上げました。タイトルは、アンコンディショナルデモクラシー。戦後占領期、日本はアメリカに何をされたのか。とではですね、もし誰が共産党内部では現役の指導者に対して反対の声を出したら、みんなそれにこうしてその指導者を倒すのは簡単なのですよ。これは蔡さんは言ってるんです。さらにですね、蔡さんはその習近平が胡錦涛までの集団管理という形を書いて、現在完全に、ね、独裁体制となっているというふうに、ということもですね、いたわけです。2019年の共産党の建設は政権の安全を中心としたものであり、さらに言いますとですね、習近平個人権力の安全を中心とするものとなっています。なぜ習近平個人権力の安全を第一に重要視するのか、まあ、彼あるいは彼の側近がですね、一番不安を感じていたからじゃないかと思われますというふうに蔡さんは言ったわけですよ。だから国があらゆる資源を費やしてこの権力の安全を保障するというのは2019年の状況であります。まあ、外部の圧力が大きければ大きいほどですね、内部の不穏の動きにより敏感となります。また中共にはですね、まあ伝道あるんですよ。どういう伝道かと言いますと、外部の人より内部の人に対する弾圧と迫害より残酷である、つまり恐怖統治でありますね。内部の人に対する弾圧と迫害がより残酷であればであるほどですね、内部の人は息を唱える勇気がなくなり、党の指導部の言いなりになりやすいというのは中共の伝道なんです。また蔡さん自身はですね、江沢民時代の3つの代表という理論の高等無権さから中共を疑い始めて、2013年の中共の18回の代表大会の候補を出したんですけれども、中にはですね、これから中国は全面的に改革を行おうということは書かれていますけれども、実はですね、真の改革することをしないのは本命であります。改革のスローガンを使って自分体制の安定を守るに他ならないです。まあ、高二代はですね、党の18回の代表大会の前に中華に対してわずかな希望を、ね、掲げていたんですけれども、18回の大会の後、その希望が完全に破滅したそうです。だから蔡さんは、またね、蔡さんはですね、文革を経験したものなので、文革に、使われた言葉と文章にはですね、非常に馴染んでいます。2016年、民主局事件が発生しました。蔡さんはね、任さんのためにちょっとした弁護をしたんですけれども、中央宣伝部から文革と同じ口調で任さんも蔡さんに対して猛烈な攻撃を行ったのです。
当時蔡さんこれはですね、10日間文化と言ったんです。さらにですね、2018年の憲法改正、国家主席の終身制は憲法に書き込まれたことから、共産党が宣伝している国民のために存在する政党であるということはですね、真っ赤な嘘であり、中共こそがこの国を拡大するものであると認識するようになりました。だからこのようにですね、もう江沢民の時代から習近平の時代まで、蔡さんが徐々にね、中共の邪悪さを認識するようになったのです。彼女によりますと、現在、中共の内部高二代とエリート層の6割7割の人間はですね、蔡さんの観点を支持しているという、だからですね、革命をせずに共産党を倒して新しい政権を作り上げることができるじゃないかという蔡さんは確信しているんですよ。つまり、ね、これから、これらのその共産党内部のエリート層、家を新しくしたら子供が孫を連れてくるようになった、前よりにやかかも、と共産党外部のエリートの人たちと手を組んで新しい政党あるいは政府、つまり共産党のない政党と政府を作ることができるじゃないかということはですね、彼女は固く信じています。まあ、これはね、一つの理想の状況ですけれども、中共を倒して中共を解体するまではもうちょっと時間かかると私個人的には思いますよ。なぜならば8割の以上の中国人はまだ中共の邪悪な本質をまだ認識していないからです。私いつも言っているんですけれども、中共を解体するのは必ずね、中国人じゃないとダメです。中国人の8割9割はまだ中共に希望を託しているわけですよ。たとえ今中国では中共に反対する政党が現れても、どのくらいの支持を得られるのでしょうか。非常に疑問に思いますよ。しかも中共は最後のあがきとして、中共に反対する政党の存在を許すにはいかないでしょう。中国社会で中共を倒すといううねりと勢いがまだ形成していないんですよ。まあこれはですね、まあ、太平洋戦争は開戦する前の日本の状況を考えれば理解できると思います。当時ね、日本社会で対米開戦の雰囲気漂っていたじゃないですか。裏にはたくさん原因あるんですけれども、ここではですね、その原因は触れないことにします。で、当時ね、軍部だけじゃなくて何ていうんですか、民間においてもですね、対戦をしないと、まあ、卑怯者とか育児なしとかと罵られるんですよ。だから当時の日本社会情勢ではですね、どなたが総理大臣になっても対米開戦しないわけにはいかなくなります。昭和天皇と東条内閣が極力ね、開戦を避けようとしたのですが、結局ね、日本が戦争に突っ込む羽目になったのではないでしょうか。だから日本社会のその時の社会雰囲気を考えれば、今の中国の状況は分かりますよ。今の中国ではですね、大多数の人が中共を倒そうとする願望を持つ人間はまだ少ないんですよ。トランプ政権が誕生してからより多くの中国人が中共の弱さを認識し始めたのですが、まだ大きなうねり、大きな勢いが形成していないです。将来はですね、9割の中国人みんな中共というものは存在するべきものではないと思うならば、中共は即解体するだろうと私は思います。もちろんね、久井さんが我々にね、朗報をもたらしてきたのです。中共の内部のエリート層たちが中共の邪悪な本質を認識し始めています。これは非常にいいことです。まあ、本当に6割、7割のエリート層にいる人たちが中共を倒す願望を持っているのでしょうか。中共の邪悪な本質を認識しましたが、それを倒す願望を持っているのはまだ限られているのではないかと私は思うんですよ。なぜならたくさんの失敗、懸念、声があるからです。この人たちの中にですね、かつて中共が働いた悪事に加担したことのある人大勢いるわけですよ。中共が倒れたら自分が清算されることになるじゃないかと思う人は大勢いますよ。つまりこれ何というんですか、今年はビッグセールが一度にやってくる。アマゾンブラックフライデー、サイバーマンデー、ノンストップの5日間、27日スタート。さあ、みんなで笑顔になろう。すごいセピバホーム、寒いだろ。ありがとう。その優しさで本当に温まります。そう、だから聞いて、高校の憂いを持つ人間はたくさんいるわけですよ。
だからこれらの人たちはですね、地球を倒す決心がそれほどね断固ではない。だから地球からねちょっとした反発あればすぐにね転向してしまう可能性ありますよ。だから私はですねいつも言っているのは真相を伝えましょう。より多くの人が地球の邪悪の本質を認識するようになれば、地球を倒さなくても自ら対立することになるだろうというふうに私は思いますんで。はい、じゃあ今日の話はですねこの辺にいたしましょう。また次回にお会いしましょう。皆さん、こんにちは。円券開票へようこそ。東星園です。今日は11月17日、火曜日です。私は前回の番組の中でもバイデン候補のデータ改ざんに協力した投票機企業3社の中でもおそらく最も重要なのはスマートマティック社だと言いました。私の予測は昨夜トランプ弁護団のシドニー・パウエル弁護士の発表によっても証明されました。パウエル弁護士は昨夜、選挙詐欺の法廷闘争に入って初めての重大証拠を開示しました。その内容はかつてベネズエラで行われてきた選挙詐欺の目撃者だった証人が、スマートマティックの選挙ソフトウェアが最初から選挙詐欺のために設計されたものであることを証言したものです。この証人は特殊かつ豊富な作戦経験を持つことからベネズエラの国家警備隊に選ばれ、当時のチャベス元ベネズエラ大統領の個人的な警備担当となっていたのです。彼はチャベス氏がどのようにして複雑な電子投票システムを作成運用し、国や地方の選挙結果を操作していたのか、その一部始終を目撃しているのです。十数年前から今日のアメリカの選挙に至るまで続いたこの巨大な詐欺連鎖の中心にあるのが選挙ソフトスマートマティックなのです。この公開された8ページにも及ぶ陳述書の要点を一言で言えば、つまりアメリカ選挙で普遍的に使用されていたドミニオンの機械で実行されるソフトウェアは他でもないあのスマートマティックだったということです。またこのソフトがもともとチャベス氏自身によって選挙詐欺を目的として開発され、また開発にあたって数多くの非常に具体的な開発指標、例えば改ざんした痕跡を残さないこと、改ざんされた投票用紙と投票者の名前または指紋との関連がわからないようにすることなどの要求を提示していたことです。そしてついにスマートマティック社はこれらの要求を満たすソフトウェアスマートマティックの開発に成功し、ベネズエラでの選挙に投入されました。この証人はベネズエラのほぼ全ての重要な選挙を経験しました。例えば2006年12月大統領選挙でのチャベス氏の約600万票の差をつけた地滑り的な大勝利、そして2013年の選挙でのニコラス・マドゥロ氏の大逆転勝利も含めて全てがこのソフトのおかげだというのです。証言の中で最も重要な内容は証人自身が票集計センターの管制室の中でのデータ改ざんを目撃していたという点です。同証人によると、管制室ではリアルタイムの投票結果を示す多くの画面があり、例えば総投票数が特定の候補者にとって不利であることが示された場合、管制室のスタッフが同ソフトウェアの特殊な機能を使用して、ある候補者の票を別の候補者に転送し始めるというのです。また、必要に応じ、管制室はネットワークを遮断してデータ修正を行うこともあるようです。GHQ が募集した松岡洋介の遺言。なぜ戦後の GHQ は7796冊もの戦です。この証人はその一例として2013年4月14日に行われた選挙を例に挙げて詳しく説明しました。
投票当日の午後2時ごろ、集計センターに届いたリアルタイムの結果では、マドゥロ氏のライバルであるラドンスキー氏が200万票リードしていることを示していました。両者の得票差があまりにも大きく、小規模な票の投用によって局面を挽回することは大変困難でした。マドゥロ氏はシステム全体のリセットを決断せざるを得ませんでした。その時、彼ら一味はベネズエラ中のネットワークをすべて遮断しました。この大量のラドンスキー氏の票をマドゥロ氏に転送するのに2時間近くもかかったそうです。そして2時間後、ネットワークが回復した途端、マドゥロ氏の方の得票数字が急上昇し始め、ついにはライバルを上回り、マドゥロ氏は最終的には20万票の差をつけて当選しました。ここまで聞けば、非常に親しみのある感覚を覚える方が多いでしょう。そうです。これは今回のアメリカ選挙の状況と全く同じなのです。彼らは7年前のマドゥロ氏のモデルをほぼ正確に再現しました。あのバイデン候補の象徴的なロゴにもなったトランプ氏を追い越したあの急上昇直線は、実は7年前にも遠く離れたベネズエラのマドゥロ氏によってすでに書かれていました。ただ唯一の違いは、民主党が支配するいくつかのスイングステートでネット遮断をしなかった点です。大統領選で彼らは強引に票集計を停止させました。しかし、これらの奇妙な動作が様々な疑念を引き起こす火種となり、その後の詐欺疑惑の嵐の序幕を開けることとなってしまったのです。この証言は多岐にわたっているため、以下のようにまとめました。一緒に見ていきましょう。このソフトウェアを通じて投票を行った有権者は、自分の投票結果を見ることも、印刷することもできますが、しかし、実際、たとえその票はすでに違う人に転送されていたとしても、検出されないため、有権者にはそれがわかりません。つまり、本当の投票結果は、システムを支配する人にしかわからないということです。それ以外の人がいくら疑って、しらみつぶしに探し回っても、問題を見つけることは困難です。このようにして、同投票システムを支配する権力者は常に選挙に勝ち続けられるので、事実上の独裁体制を作り出すことができます。権力者らはその権力で、その秘密を死守するという循環が出来上がるわけです。このうまく設計された詐欺ソフト、およびそのシステムは、すでにラテンアメリカ全土、そして世界各国へ輸出されています。つまり、多くの国の指導者たちが同じような問題を持っている可能性が高いのです。なぜ一部の国の指導者たちがこうも急いでバイデン氏を祝福しようと躍起になっていたのでしょうか。この理由はただ単純にトランプ氏が嫌いだということからだけではないはずです。この証言の多くの部分が黒く塗られていたことからも、現時点では開示されるべきではない機密事項も中には含まれていたことがわかります。パウエル弁護士は FOX ニュースとのインタビューで、スマートマティック社は原産国ベネズエラに加え、中国とキューバからの出資も受けていたと補足していました。前回の番組の中でも、私はアメリカ選挙で使われた投票機会社3社とも、その背後には中国共産党の影が潜んでいると言いました。その中でもチャベス元大統領が中共と密接な関係を持っていたことから、スマートマティックは中共とも間接的につながっていると分析しましたが、しかし今回のパウエル弁護士によるさらなる情報開示で、その関係が間接的どころか中国が直接関わっていることが分かりました。我々は中国共産党の能力を過小評価していたようです。ご存知のようにキューバにも形式上ではありますが選挙制度があります。昨年12月にもカストロ氏が政権を握って以来、実に43年ぶりに初の民選首相が誕生しています。キューバは貧困にあえぐ社会主義の小国ですが、世界へは何の影響力も持たないため、キューバ政府の投票機システムへの投資は民主化という幻想づくりの一環であり、国民のニーズを満たすことを目的としていることは明らかです。しかし中国共産党の場合は明らかにキューバのものとは違います。中国には形式上ですら選挙制度は存在しません。そもそも中国ではそんな複雑なトリックを使用してまで民主を偽装する必要すらないのです。中国の場合はその全体主義独裁を誇りにすら思っていて、むしろ積極的に外へ輸出しようとしてます。したがって中国がスマートマティックへ投資する動機として考えられることは一つしかありません。
それはつまり、このシステムを通じて民主主義国の選挙を徐々にコントロールし、段階的に選挙制度を破壊することによって民主主義体制の事実上の転覆を達成し、世界を真っ赤な共産色に染めるという彼らのカラー革命の目標を音も立てずに実現しようとしているのです。パウエル弁護士もこれ以上の詳細は明かさなかったので、現時点ではアメリカの選挙詐欺への中国共産党の関与の程度はまだ分かっていません。今はっきりと分かっていることは、トランプ陣営によって公に開示され、外国勢力がアメリカの選挙を干渉したことを示す最初の具体的証拠が、このスマートマティックというソフトウェアであるということです。そこで非常に重大な問題があります。なぜこれほどにも国家安全保障上の重大なリスクを伴うようなソフトがアメリカの世界最強の諜報網を誇る CIA や FBI にも気づかれずに、どうやってスムーズにアメリカに入り、そして少なくとも10年以上も運営されてきたのかという重大な疑問が残ります。それとも彼らは気づかなかったのではなく、むしろ故意に目をつぶっていたのか、あるいは積極的に扇動していたというのでしょうか。何度も繰り返し言いますが、今回のアメリカ選挙はそもそも最初から選挙ではなく、選挙の形式を利用したアメリカ選挙制度を完全に破壊し、アメリカの合法的政府を転覆するバイデン側による意図的なクーデターなのです。今回の選挙における詐欺行為は異常なほど多いのです。私は以前にもワシントンポストの過去の記事について述べましたが、彼ら自身、トランプ氏に対する反乱が2016年のトランプ氏が大統領選挙をした瞬間から始まっていることを認めています。つまりこれらは全てトランプ政権を打倒するための左派による長期的な計画だったのです。ロシア疑惑が彼らによる第1回の反乱でしょう。後にトランプ氏の無実が証明され、彼らのロシア疑惑計画が失敗に終わった際にも、この調査は実際にはクーデターだと指摘する一部の世論も当時にはありました。そして CIA を含む他の主要な政府部門もそのクーデター計画に参加していました。当時 CIA 長官だったブレナン氏こそがこのロシア疑惑を調査した主要人物の一人だったのです。そして今回の選挙では左派メディアとソーシャルメディアは非常に協調性のある動きをしました。まずはバイデン化スキャンダルのブロックから始まり、世論操作、バイデン氏を大統領の座へと押し上げたなどなど、彼らは実に一致団結して同じ方向へ向かって組織的に行動していました。また Facebook と Twitter の CEO たちも上院の公聴会に召喚されようが、上院議員から厳しい質問をされようが、まるで死んだ豚は沸騰したお湯なんか怖くないとでも言うような様子で、投稿削除やアカウント閉鎖など依然として何らはばかることなく好き勝手やりたい放題やっています。多くの人が衝撃を受けているのは、これらの勢力がなぜ一夜にしてあたかも約束していたかのように死んでもバイデンを支持するに至ったのかということです。そうです、彼らは最初からそう計画してました。これこそが彼ら左派が全てを投げ打ってもいいという態度を取れる理由に他なりません。話を戻しましょう。 CIA のようなデリケートな部門が選挙の衣をまとったクーデターに深く関与しているという非現実的な可能性について、私たちはまだ推測している段階ですが、しかしパウエル弁護士にとってはこれが結論のようです。あなたの1000円が 2000% まで膨れ上がる。時間がない、お金もない、そんなあなたにぜひ見てほしい。パタッ。彼女は FOX ニュースとのインタビューで、 CIA は確かに腐敗している、 CIA 長官のハスペル氏は即刻解雇されるべきと明言したのです。ハスペル氏と CIA、FBI 及び他の機関は長い間投票システムのエラーと脆弱性に関する無数の報告を受けていたため、重大な欠陥があることも知っていたはず。しかし彼らは何もしなかったとパウエル弁護士は CIA の業務怠慢を非難しました。彼女からすれば CIA が自分の利益のためにそれを黙認しているとさえ考えているそうですが、しかしこれほど露骨なまでの怠慢の背後にあるものは、ただの怠慢だけでは説明できるものではないと私は思います。もう一つ注目すべき点は、 CIA のような極めて専門的な組織でなくても、実は左派メディア自身、ドミニオン投票システムは信頼できないと証明していたのです。早くも2017年に CNN テクノロジーチャンネルは特別番組を制作しました。
彼らはドミニオンのシステムをテストするために民間のハッカーグループを招集し、彼らに今回の選挙で使われたのと全く同じモデルのシステムをハッキングさせたのです。そして2時間足らずでこの計画に参加したハッカー全員がこのシステムへのハッキングとデータ改ざんに成功し、中には悪ふざけで投票機にその場でロックミュージックを再生させたハッカーもいました。このテスト計画のアイデアは2009年から2011年までオバマ政権下で国土安全保障省のホワイトハウス連絡役を務めたサイバーセキュリティの専門家ジャック・ブラウンという人物に由来しています。ではなぜこの専門家はドミニオンのセキュリティの劣悪さを証明するためにテストまでさせたのでしょうか。これでは自分で自分の顔を叩いているようなものではないかと思う方もいると思います。その理由は実に単純明快です。当時左派メディアはトランプ氏のロシア疑惑で大騒ぎしていた時期でした。ですからロシアのハッカーがドミニオンの投票機に簡単に侵入して投票データを改ざんできることを証明する必要があったからです。そうすることでドミニオンの安全保障面での評判には影響を与えることにはなりますが、しかしトランプ氏を打倒できるのであればそのくらいの少々の犠牲を払うだけの価値があったからでしょう。しかし CNN はまさか3年経った今あの時宣言したこのシステムは絶対に問題があるとの発言を180度回転させて、何の問題もない今年の選挙はアメリカ史上最も安全な選挙だと言わざるを得なくなるとは思いもよらなかったでしょう。最後に選挙詐欺およびクーデターへの CIA の関与疑惑については付け加えたい情報があります。前回の番組でもお話ししたドイツフランクフルトにあるサイトルのサーバーがアメリカ軍の家宅捜索によって押収されたという噂についての最新の情報も出てきたのでお伝えします。自分の家庭ではですね、畳の部屋で食事はですね、以前にも同サーバーの噂を報じたアメリカメディアゲートウェイパンディットは昨日、ラリー・ジョンソンという名の著者によって書かれた記事を掲載しました。ジョンソン氏はかつてアメリカ国務省のテロ対策局で4年間務め、パンアメリカン航空103便爆破事件の調査も担当した経験の持ち主だそうです。彼はこの経験からアメリカの法執行機関が他国の許可なしではいかなる行動も行えないことを身をもって知っているというのです。したがってアメリカ軍はこれらの団体に対する法執行機関としての権限を持っていないため、彼はアメリカ軍がドイツでサイトル社を襲撃するのは事実上不可能と主張しています。しかしジョンソン氏は彼自身の信頼できる情報源からアメリカ欧州司令部に所属する特別部隊が実際にコンピューターサーバーを制御する作戦を行ったことがあるという非常に興味深い情報を得ていたことも明らかにしました。この押収されたサーバーはサイトル社でも他の会社のものでもありません。それは CIA のものだったのだというのです。この情報は信憑性があるのでしょうか。少なくともアメリカ軍にその権限があることは確かです。このような作戦はアメリカ軍による身内に対する粛清行動ですので、権限があるとかないとかの問題は伴いません。しかもジョンソン氏によるとこのような作戦は初めてではないというのです。同氏は麻薬取締機関を退職した親友が、自分はかつて1980年代にアメリカ軍の支援を受けてフランクフルトにある CIA のコンピューター施設に入り、 CIA の職員によって隠された証拠を強制的に押収したと語ったことも明らかにしました。ジョンソン氏の主張を検証する方法は今のところありませんが、しかしこの情報からは少なくともいくつかの点で今の状況と一致していることがわかります。CIA はドミニオンに問題があることをとっくに知っていたという点からしても、彼らは間違いなくこの選挙詐欺スキャンダルに関与していました。今はっきりしないのはどのくらい深く関与しているかだけです。フランクフルトには確かに CIA の機密サーバー設備がありました。そして CIA 長官はトランプ政権の上級情報会議から排除されています。したがってもしこれらが本当なら、これはハリウッドの脚本家にすら書けないストーリーですね。このドラマにはまだまだ未知の秘密がたくさんありますので、今後はさらなる展開を見せることになるでしょう。実際私たちはもはやただの観客ではなく、実は参加者の一人です。なぜならばこの戦争は私たち一人一人の未来に関するものだからです。今日の動画はここまでとします。最後までご視聴いただきありがとうございました。
のお時間です。今日はですね、ライブ配信でございます。トランプ大統領は、毎日、続々とツイッターで私は選挙に勝っているという非常に強い表現での発信をしております。相変わらずメディアは一切取り上げておりませんけれども、ちょうど先日ジュリアニ市長と、それから皆さんが最近よく、トランプ支持者の日本人の方は最近よく多分覚えておられる名前だと思うんですが、シドニー・パウエル弁護士ですね、あとリンカーン・ウッド弁護士とか、非常に強い強力な弁護士が今トランプ陣営についていることはご存知だと思うんですけれども、共同記者会見を開かれまして、もうバイデン陣営を一網打尽にするための証拠は揃ったと言い切っておられます。では松さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。最初に共有させていただきたいんですが、アメリカの大手な保守メディア会社であるデイリーワイヤーの記事をちょっと紹介したいと思います。国家情報官庁のダニエル・ラッドクリフは、外交政策のパラダイムを冷戦と同時多発テロ後のテロ対策から敵対する中国との使用としていることを、この専門家を、チケットを購入しました。どうもありがとうございます。メッセージも聞いておりますので、ぜひ12月5日楽しみにしておいてください。皆さんこんにちは、ジャン・チリです。今大阪空港に来ています。画面中央あたりの更地がかつて中村と呼ばれた場所です。この大阪空港建設に従事した朝鮮人労働者がそのまま住み着いたとされる大規模な不法占拠エリアでした。行政によって2009年までに跡形もなく撤去され、今は更地になっています。もうこれで大阪空港の不法占拠エリアは消滅したと思っていましたが、 Google Earth を見てみますと、実はまだ近くに謎の不法占拠エリアが残っているということが分かりましたので、現地調査しに来ました。着きました。ここから先が謎の不法占拠エリアです。はい、では Google Earth で見てみましょう。こちらが大阪空港です。大阪空港と稲川の間の更地がかつて朝鮮人による大規模な不法占拠エリアだった中村です。そして今回の謎の不法占拠エリアはこちらです。大阪空港の裏、日本橋の堤防にバラックのような建物が並んでいることが見て取れます。ストリートビューで見てみますと、このようなバラックが立っており、張り紙がたくさん貼られていることがわかります。公明党のポスターの横の張り紙には、ここは河川敷です、この小屋の所有者は下記連絡先まで申し出てくださいと書かれています。なぜこの場所にこのような不法占拠バラック群が存在しているのでしょうか。今回はこの謎に迫っていきたいと思います。このチャンネルでは地理を楽しむ動画を不定期で更新しています。ぜひ今のうちにチャンネル登録をお願いします。はい、ではまず最初に、今は更地になっている中村と今回の謎の不法占拠バラック群の空中写真を時系列で見てみようと思います。まず中村から見ていきます。一番古い空中写真はこちら、戦前の1936年から42年の間に撮影されたものです。工事の進捗具合から、大阪空港着工から数年後の空中写真だと思われます。
ここが黒塗りされていますが、当時の軍事的な理由で塗りつぶされているということです。中村には飯場が大規模なものと小規模なものの2つが確認できます。空港と稲川に挟まれたこの飯場のあるエリアが後に中村と言われる不法占拠エリアに発展していきます。こちらが終戦から3年が経った1948年の空中写真です。中村には飯場跡に人の営みがあるように見えますので、言われているように飯場跡に一部の朝鮮人労働者が帰国せずそのまま住み着いたものだと思われます。その後1950年朝鮮戦争が勃発しますが、この頃に非常に多くの朝鮮人が日本に密入国したと言われています。1961年の空中写真を見てみますと、確かに飯場跡から不法占拠エリアが拡大していることが確認できます。その後さらに範囲が広がって建物でびっしり埋まっている様子が見て取れます。続いて今回の謎の不法占拠バラック群を見ていきます。こちらが大阪空港着工から数年が経った頃の空中写真ですが、箕面川の蛇行をショートカットする工事中だということが見て取れます。今回の謎の不法占拠バラック群は後にこの辺りに形成されます。この空中写真を見たことにより今回の謎の不法占拠バラック群は人工的に付け替えられた新しい稼働の堤防に形成されているということが分かりました。終戦から3年が経った空中写真です。中村では飯場跡に一部の朝鮮人労働者がそのまま住み着いている時ですが、こちらではまだ謎の不法占拠バラック群は確認できません。中村で不法占拠エリアが拡大中の1961年、こちらでは不鮮明でよく見えないのですが、一軒だけは確認できます。この建物の場所を伊丹市の地盤山構図で見てみますと、こちらです。この地盤の不動産登記簿を見てみますと、この土地はもともとは田んぼでしたが、稼働の付け替えのため1941年に買収されていて国有地になっていました。そしてこの建物には登記が存在しませんでした。国有地の上に登記のない建物が建っているということで、1961年の時点で不法占拠が始まっていたということが分かりました。50代以上の男性の皆さん、宅配弁当を利用しようか悩んでいませんか？一人暮らしですからね、便利だと思う。はい、それでは大阪空港裏にある謎の不法占拠エリアに入っていきたいと思います。こちらは資材置き場として利用されているようですが、こちらも河川敷、国有地です。飛行機の騒音が響いています。こちらの国有地にもプレハブが建っています。こちらは野菜を作っているんでしょうか。こんにちは。もしかしたら人がお住まいなのかもしれません。すごいですね。ストリートビューで見ましたけども、もう崩壊してるんでしょうか。傾いてて腐ってまみれています。この車は廃車じゃないですね。今も使われているようです。何だったんでしょうね。
昔は人が住んでたんでしょうか。この木と建物が一体化してしまっています。バラックはもともと何に使われていたんでしょうか。倉庫か何。気づくのは朝鮮生がとても多いことです。特にこの旧華道エリアに多く朝鮮部落を形成しています。南の方は不法占拠エリアがあることも確認しています。中村と同じく空港建設の朝鮮人労働者とその家族、そしてそのつてを頼って海を渡ってきた多くの方々の流れを組むと思われます。今はもう見られない中村の景色をここは残しているのかもしれません。さて、今回の謎の不法占拠バラック群を拡大して見てみます。最初のプレハブ小屋があった場所は軽組倉庫と書かれていて土建屋の倉庫だと思われます。今と建物の形状が違うので建て替えたのだと思います。そして草にまみれて崩壊しそうになっていたバラックはこのように裏の M 字の建物と一連になっているということが分かりました。ここで一つ大きな発見がありました。この K 組倉庫の K という姓はこの階段の左側も同姓、そしてこの北西エリアにも同姓がありました。そしてこの M という姓はこの階段の右側も同姓、そして1964年の住宅地図でこの北西エリアに同姓がありました。 K と M は通名ではあまり聞かない姓なので、通りすがりのおじいさんの言っていた通り、元は北西エリアに住んでいた本当に地の人、日本人なのかもしれません。では、この謎の不法占拠バラック群と関連があると思われる北西エリアはどんな場所なのでしょうか。Thank you.
聴ありがとうございました。